米品川上プリンセスの最後の産駒となるラブ&ラッキー、メス3、立東、本田勝厩舎、が、日曜小倉 5R の3歳新馬、芝1200メートル、でデビューする。写真、川上プリンセス。これまでの奇跡ラブ&ラッキーは父カリフォルニアクローム、母川上プリンセス、母の父キングヘイローの血統。父は14年と16年の米年度代表馬に選ばれた歴史的名馬。一方の母は6年のオークスと秋華賞を制した名品だから、文句なしの良血と言える。騎手時代に母の主戦を務めた本田勝調教師の下、昨年末からしっかりと乗り込まれてきた。レースに向けて、CW で3週連続の合わせ馬を消化。ラストの伸びにやや物足りない面はあるものの、水準の時計は出しており、仕上がりは合格点と言える。母の産駒は JRA で9頭がデビューしているが、初子のみんなのプリンセスが2勝を挙げたのが最高。ラブ&ラッキーが、母の名を高める走りを見せてくれることを期待したい。